はい、酒好きな、元新潟人の飲酒動画です。今日はですね、前回の宝モダンとですね、金宮と宝の普通のやつを、飲み比べて、どれがどう違うのかという、特にこの宝と宝モダンが、まあ、そもそもどう違うのかっていうのが、まあちょっとね、単品で飲んだだけだとちょっとわかりづらかったんでね、飲んでみたいと思います。飲み比べですね、していきたいと思います。それではね、まずは俺の大好き宝の普通のやつが一番左、そして宝モダンが真ん中、そして最後に、殿下の宝刀金宮と、さてどう違うのか。では早速普通の宝乾杯。うん、うん、荒々しい。うん、まさに、荒々しいというか、そこそこ荒々しいですね。うん。もう口に入れた瞬間から、ピリピリっと、もう舌がちょっと、ピリピリして、で、飲んだ後に、カーッと熱くなる感じ。お、喉がね。では、モダン。うん？全然違う全然違うびっくり仰天、全然違うそもそもなんか甘いんだよ。うん。宝がね、辛い。普通の宝辛い上にピリピリするし、って感じなんだけど、モダンは、うん。全然舌がピリピリしない。うん。で、でもまあ、喉に入れると、喉がカーッとするのはまあ、あれとしても、そもそも甘い。うん、甘い。うん。いや、全然違いますね。うん。これを割ったとき、多分、宝モダンの炭酸割りとかだと、ほとんど多分、わかんないね。焼酎だってわかんないじゃん。いや、金宮、最後。うん。ああ、金宮の、までよ。あ、金宮の方が若干甘くない。けど、喉に、あの、口当たりもほぼ同じ。ただ、若干味として、宝モダンの方が甘い。あの、砂糖的な甘さの意味での甘い。で、喉に入れた時、金宮と宝はどっちも変わんない。あの、カーッとなるのはなる。ただ、金宮は、モダンと同じく、舌のピリピリ感がない。ということは、結論からすると、ほとんど金宮と宝は変わらない。ただ甘いか甘くないかの違い。金宮の方が甘くはない。あの、甘さがない。だから、割った時に、でもどちらにしろは、多分変わんねえな。俺あんま割っても味しない焼酎、これ金宮もさ、そうだけどさ。宝もモダンもそうだけど。あんまり味しないのって嫌いなんですよね。だから、宝みたいな、この普通の宝の赤ラベルみたいな、こう、カーッとなるやつ。っていうか、あの、ピリピリっとくるやつ。あの、舌がね、ピリッとくるやつの方が好きなんです。なので、うん。あ、なかなか面白いですね。でも、割って飲むんだったら個人的に宝が一番
やっぱ焼酎の辛さというか、うまさというか、雑さっていうかな。雑さつより、その焼酎のその本来の荒々しい感じが楽しめる。ストレートで飲むってなると、まあ、モダンも悪くはないな、と。うん。ほんのり、金宮が甘い。ただ、ほぼわかんない。金宮と、宝モダンは、ほとんど変わんないね。まあ、ぶっちゃけて言うと、原材料も多分変わんない。くもないのか。こっちが宝の、これが、サトウキビ糖蜜と大麦とトウモロコシが入ってる。で、宝モダンと金宮は、どっちもサトウキビ糖蜜しか入ってない。だから、それの決め手なんだろうね。あ、そもそも原材料が違うんじゃねえか。宝モダンって。宝モダンと普通の宝って、そもそも違ったんだな、原材料。俺ずっと、宝のこれは、サトウキビ糖蜜だけだとずっと思ってたけど。大麦とトウモロコシも入ってんだ。だからか。このちょっと癖がある感じ。そういうことか。なるほど。ちょっと、勉強になった。あ、宝って、ただ純粋にサトウキビ糖蜜だけじゃなかったんだね。なるほど。ということでね。皆さん、焼酎、コール好きな皆さん。ね、ちょっと、まあ、ご参考に、ね、なってもらえればと思います。個人的に、ストレートで飲んだ感じだと、まあ、モダンが一番飲みやすいかな。うん。だからモダンが一番多分ストレートに飲みやすい。だって飲んでも普通に若干甘いぐらいで。うん。甘さがちょっとあるんで、ああ、ちょっと飲みやすいなって感じ。金宮は金宮で甘さがないんで、まあ、面白くもないっていう。無味みたいな。まあ簡単に言うと水みたいな。感じ。ほんのり甘いんだよ、モダンはね。ということで、皆さん、それでは、ご視聴ありがとうございました。